R18 作品以外の購読してるけど、購読してるけどそのことを人に言いにくい漫画を教えてほしい。私はスナックバスエよ。ん？なんだろうな。そうだね。まあ言いづらいと言ったらばやっぱりあれかな。俺がまあツイッターで言っちゃったけど、そこそこいいなって俺が思うのは女主任岸明子っすね。はい。あの皆さんちょっともしググってみてくれませんか。今あれすると女主任岸明子は結構絵がいいっすよ本当に。はい。絵がいいと思います。マサオラブラ、マサオラブラさん、フトンちゃん、セパタクロって知ってますか？とんでもないスポーツなんで、ぜひ見てください。あ、知ってますよ。はい、セパタクロ、はい、見上げる。感謝します。藤岡弘さん、うんち業界のカリスマ素人の素人、ナイナイの大弁とおならを密着取材。ね、この HTTP すらね、なんかよくわかんねえサイトは。見上げる、感謝します。ウゾウムゾさん、今日仕事休みだから朝から配信してくれてありがてえ、嬉しくてピザ頼んじゃった、食いながら見るわ、体調に気をつけてな、ちょっと一回休憩します。ハーマイオニさん、電撃デビュー、加藤さんに 20% だけ似てる AV 女優の顔写真です、お納めください、ガジで 20% だけです。ちょっと見てえけど後にして、ちょっと気になるから見るわ。これでも一回見るの怖いわ。ちょっと微妙、微妙、うん、まあほんとガチで 20% っていうのはあれだな、確かにその通りだったわ、ガチであれだわ 20% だったわ。うん、どっからだ。赤岩姉さん、ひろきで見上げる、お願いします。シミだらけの滝村さん、布団ちゃん今仕事中なんだけど早くもう入りたくて耐えらんねえ、今日早めに仕事終わらせていいかな、いいと思います、感謝します。あ、やべ、ごめんね。ガト中ゼロスタレさん、二重屋の居酒屋のメンバーの脇がジュリったり汗ばんでる画像を日々探索してます、走ってかなり終わってる、見上げる、感謝します。まああの自分で楽しむぐらいだったらいいんじゃないですか、うん、多分でそれを拡散したりとかしたら相手に迷惑かかるかもしれないですけど、わかんないですけど、自分の中で完結するぐらいだったらいいんじゃないですかね、きっと。千、あ、チアのさ、布団さん、私の愛は変わりません。ご飯も作ります。お風呂も一緒に入ります。もちろんその後の方も。やだ、お昼から下品ですね。ごめんなさい。にあげる。感謝します。ねえ、あなた、私、あの子のこと心配だから、ちゃんと迷惑としてお願いね。にあげます。平さん、やだ、町はこのところすごい熱気だね。腹の調子も含めて体調気をつけろよ。ところで、暑い日には辛いもの食いたくなるのか、わかります。ところで魔人の激辛料理配信をお願いする、240、感謝します。いつかしたいなって思います。松本さん、今日は朝からイデオン発動編見て、やっぱり富野監督の最高傑作だね、200、感謝します。松本さん、今日は渚のアデリーヌを弾きましたよ、やっぱりピアノ弾くの楽しい。何言ってるかちょっと分かんないですけど多趣味ですね。はい、千愛野さん、あのありがとうございます。ちょっとまた以外休憩したらあれするわ、目標、いや時間は決めない、うん、だからぼーっとしてきちゃったから、また後ほど軽く寝ら治るやつだこれ、うん、じゃあまた後で。